はい、工業技術研究所のトヨタです。おはようございます。当研究所では次世代車載証明に関わるものづくり支援のため、最新の車載証明に焦点を当てた研究を実施しています。令和3年度からはコミュニケーションライティングの実現に向けた映像投影技術を開発していますので、その研究内容についてグループを代表して概要を紹介いたします。さて、ご存知の通り、ヘッドランプの LED 化は県内企業のものづくりに大きな影響を与え、当研究所では県内企業の LED 化対応を支援してまいりました。その LED ヘッドランプの登場から15年が経ち、ケースに対応するためのヘッドランプは照らすだけの役割ではなくなっていくようです。本プロジェクトが対象とする路面描画機能、通称コミュニケーションライティングも次世代ヘッドランプの新しい機能の一つです。自動運転を補助する役割として、発車時や道を譲るなどの意思を社外に向けて発信する目的で、また、先進運転支援システムとして、路面の凍結警告などドライバーを支援する目的での活用が期待されています。一方、県が推進している自動運転実証実験でも、自動車と歩行者が対峙したとき、コミュニケーションが図れず、手動運転に切り替えて対応したケースが多く報告されております。自動運転の実現に必要な人と車が円滑なコミュニケーションを図るための手段の一つとして、コミュニケーションライティングは標準化が検討されております。一方で、ヘッドランプの多機能化が進めば、部品そのものも新しくなるわけですから、製品化技術の刷新も必要となります。法整備の面では、コミュニケーションライティングは ADB と呼ばれる可変配光ヘッドランプに関する現行の法規を改正する形でコードでの使用が認められる見込みです。具体的には、運転を補助する役割を担う先進運転支援システムの位置づけで、スリップ、衝突、逆走、車線逸脱といった重大なインシデントの発生を警告するピクトグラムが対象です。最小目は安全に関わる重要な機能の一つであるため、こちら右側の図に示せますように、明るさであったり、投影できる距離などが厳密に規定されます。よって、単にピクトグラムを投影できる製品を開発するわけでは、よ、だけでは良いわけではなくて、綿密な設計であったり、生産技術というものが求められます。コミュニケーションライティングの製品化には、いくつかの方法が考えられます。まず、遮光マスクを用いる方法は、従来の切削加工技術による射出成形金型と最も親和性が高いと考えられ、コスト面でのメリットはありますが、小型化や投影品質の向上が課題です。また、中央、増加などにも対応できるプロジェクター方式は小型なモジュールで、直近はこの方式による製品化が有力ですが、デバイスコストは課題です。これらの課題を解決すべく、本研究では、微小なプリズムを集積したマイクロプリズムアレイを用いた映像投影技術の開発を進めています。プロジェクター方式のように、投影できるピクトグラムを自由に変えることはできませんが、少ない部品点数で映像を投影できるメリットがあります。理論的には実現可能であるとされていますが、実際の工学部品としての実現可能性は明らかではありません。このマイクロプリズムアレイ方式について、研究の2年目となる今年度は、実際にマイクロプリズムアレイを試作し、金型による量産を視野に入れた技術実証とその評価技術開発に取り組みました。ここからは本日の研究発表について簡単に触れます。プログラムの都合上、発表順序が前後しますが、まずシミュレーション技術に関する公映2-5では、マイクロプリズムアレイを成形する際に生じるであろう形状誤差が投影するピクトグラムに及ぼす影響を紹介します。また、公映2-6では、ピクトグラムの投影先となる路面の光反射特性を路面の凹凸の状態から予測する技術を報告します。一方、公演2-2では、マイクロプリズムの成形の一つの実現方法として、アディティブマニュファクチャリングを活用し、マイクロプリズムアレイが実際にピクトグラムを投影することは可能なのか、そしてその金型が実現可能であるかを実証した結果を紹介いたします。また、マイクロプリズムアレイはランダムに傾いた面が評価の対象となりますので、測定精度や測定効率化の懸念もあります。そこで、公演2-3では、光学式の表面粗さ測定器が苦手とする傾いた測定面に対する測定精度を定量的に評価した結果を実例を交えながら紹介いたします。さらに、公演2-4では、光学式の表面粗さ測定器による形状測定の精度と効率を向上させるための試みについて紹介いたします。本日の発表は、ご参加の皆様の製品開発の参考になれば幸いです。説明は以上です。ご清聴ありがとうございました。